地だ。そうだ。今では環境保護のシンボルとして世界に伝えられている。アルファチームおよびブラボーチーム、予定通りビッグシェルに向かえ。今から6時間前、そのビッグシェルがテロリストに占拠された。どういう連中だ？中核はシールズ内の対テロ訓練部隊デッドセルの元メンバーたちだ。ロシアの私兵部隊も参加しているらしい。高度に訓練された連中だ。ビッグシェルは完全に制圧されている。第一代的两年后啊，就是现在啊，没有变吧？ビッグシェル。アルファチームは大統領保護が最優先。ブラボーチームはスティルマンをサポート。G4 解除を優先せよ。对，现在是斯内库行踪不明。奴らの要求は現金300億ドル。300億ドル。どうしてそんな大金を？当日ビッグシェルでは政府による視察が行われていた。人質を取られたのか？うん、環境保護団体の VIP と我らが政府のとびっきりの要人を。要人？誰だ？ジェームズ・ジョンソン。大統領？さらに要求が聞き入れられない場合、奴らはビッグシェルを爆破すると予告している。原油に火がつき、マンハッタン湾が火の海になる。いや、それでは済まない。海水の殺菌に使用している塩素系薬物と原油が炎上すれば、ダイオキシン類を含む大量の有毒物質が発生する。そうなったら湾内の生態系は全滅。向こう何百年にもわたって死の海になる。有史以来最悪の環境破壊となるだろう。有史以来。为什么这个这么像中文呢？还是中文就是用这边翻过来。君に依頼する任務は2つ。有史以来。海上除染施設ビッグシェルに単身潜入し、大統領と人質を救出すること。テロリストたちを武装解除することだ。そのためにはあらゆる手段を用いて構わない。出現了。秃头。啊，看到鬼，吓死。また我々と同時にシールのチーム10が作戦行動を行っている。合同作戦？いや、我々フォックスハウンドは隠密部隊だ。彼らに我々の存在を知られてはならない。いいな。いいな。喂。こちらスネーク。シェルワンの A 脚内に潜入した。え？状況は。で、我叫スネーク。幸いここには見張りはいないようだ。視界はどうだ？プラント脚のライトが起動している。おかげでサーマルゴーグルは使わずに済む。何か問題は？オイルフェンスの切断面が真新しかった。俺の他にも潜入を試みた奴がいる。それは考えられん。シール10の突入班は？すでにビッグシェル上部に降下した。それとスネーク、今後の無線はコードネームを変更して行う。スネークでは何か問題が？まあな。君をこれからライデンと呼ぶ。あ、我变成ライデン。ライデン、潜入ミッションはすでに VR 訓練で訓練済みだな。 VR なら300ミッションはこなした。伝説の傭兵になった気分だ。それじゃあその部分は簡略化する。それ相当于传说的佣兵的能力的。何かあれば無線連絡をくれ。周波数は 140.85 だ。無線機を使いたいときはセレクトボタンを押すんだ。こちらから呼び出す場合、いや連絡する場合はコールする。コール音が鳴ったらセレクトボタンを押してくれ。耳小骨を直接振動させるものだ。敵には聞こえない。わかった。何かあれば先導する。まずはビッグシェルの上部に出るんだ。前往ビッグシェルの顶部。そのエリアの奥に昇降機がある。それを使え。わかった。今回のスニーキングスーツは光ファイバーを使った電気防石技術を使っている。質感はゴムに近いが、さまざまな有毒化学物質を遮断する素材で作られている。そしてスーツ内には各種センサーも埋め込まれている。軍で研究中のスマートスキンだ。各部位のダメージや出血量が血中のナノマシンと相互に情報交換され、フィードバックされる仕組みになっている。内臓が圧迫されてるが。心配するな。体内の各臓器を圧縮して機能促進と保護を図っているのだ。フォックスハウンド部隊ではスカルスーツと呼んでいる。スカルスーツ？ドクロスーツか。
丸いハンドルのついたハッチが昇降機エリアへの入り口だ。まずはそれを探してくれ。了解、ミッションに入る。ミッションに入る。一堆蟑螂耶，好恶心哦！我天啊，而且我没有雷达耶。Hello， 没有，哦，好恶心哦。没有雷达。雷电的视野看出去长这样，雷电的行动速度比较快。看一下雷电有什么？双远镜，这个是。生物反应震动器，附近的敌人的时候会震动。没有武器，没有雷达。啊！想要雷达？雷电的动作真的快很多，哇！它还会超级翻滚欸。或者是拉一点，哇，他还多补人家一脚，Snake就一脚，人家有两脚啊，这不能排。去，滚！随手关门，东西可以拿。移动距离好远。看到鬼了，バイサー、敵兵を一名確認。AN94にマカロフ、グレネード、ロシア製の装備だ。ゴルルコビッチ大佐の部隊だろ。ゴルルコビッチ。4年前のシャドウ摩擦事件の際、テロリストと合流しようとしたロシアの私兵部隊だ。なぜ彼らがこのテロに加わってる？テロリストたちとの何らかの取引があったに違いない。もはや彼らは国なき傭兵部隊と化している。ん？崩れ。没有雷达，好不习惯。哦、看到了一个角角、哦、熟悉的身影，看到了一个熟悉的屁屁、啊、不愧是传说的佣兵，来无影去无踪。やはり俺の他に誰か侵入者がいる。ありえないことだ。チームではない、単独のようだ。単独だと？素性は分からんが、ここの見張りを全て片付けてくれたようだ。みんな気を失ってる。传说的佣兵，調査が必要だな。しかし敵が無力化されているのはとりあえず好都合だ。今のうちにことを進めるとしよう。昇降機の前に端末がある。ノードと呼ばれるものだ。ノードだって？ノードだ。なるほど、ノードか。ノードを使えばビッグシェル内の作業支援コンピューターネットワークに接続できる。何ができるの？ビッグシェルのマップが参照できる。そしてそのデータによってソリトンレーダーが使用可能になる。ソリトンレーダー？ VR 訓練で重宝したレーダーだな。人間の生体反応に起因する電磁場を活用して判定を行うシステムだ。それらを GPS や各隊員から収集されるエリア測定値により誤差を修正したマップ上に投影する。
この膨大なデジタル処理を行うためにもノードによるマップ情報のダウンロードが必要なのだ。ダウンロード。ノードは1メートルくらいの高さの青い端末だ。各エリアに最低1台はある。接続するにはどうすればいい？ノードの前でアクションボタンを押すだけだ。あとは君の体内のナノマシンが自動でセキュリティを破りノードを使用可能にしてくれる。敵兵たちが目覚める前にアクセスを完了しろ。敵に発見されるとアクセスは一時的にできなくなる。注意するんだ。了解了解。他说体内还有什么什么东西的。十三小望远镜没有啊，就这个样。又走到一半突然又打电话给我，到底要不要干嘛？妈一次讲完好吗？ライデン、敵の装備品は使用できないぞ。なぜだ？分かっているだろうが、装備済みの重火器には全て個人認識装置が埋め込まれている。生物辨識装。重火器登録時、あるいは作戦開始時に認識データを入力する仕組みになっているのだ。その登録者以外がトリガーを引いても反応しないシステムが導入されている。ロシアなどから密輸される闇重火器には、これらの登録システムは採用されていないはずだが。自前で組み込んだのだろう。彼らはプロだ。自分たちの装備が我々の手に落ちないようにしている。シールズの装備は同じか？そうだ。では武器はどうやって調達すればいいんだ？まだ ID 登録されていないものを探すんだ。登録前のものはアイテムボックスに入っている。すでに VR 訓練で学習済みだろう。ああ、あれならわかる。アイテムボックスの中に入っているアイテムは自由に使用できる。武器と装備品はアイテムボックスから調達するんだ。噔噔，没别的东西可以拿吗？妈妈的 OK。 这是要干嘛？这边要干嘛？来干，来点生日。我哪知道雷电生日几号？有人知道雷电生日是几月几号吗？6月31，还是2月30？我好像连29号都没有。这样变成雷电。リーデン、テショーリーデン、ウッソタイ。あ、没差了，就叫リーデン。リーデン也没什么不好。2月14好了啦。ジャパン。哇，好多国。ジャパン就好了。啊，这是怎样？自己设定哦，还要自己设定。差在哪里？ライデン、
ノードにアクセスできたようだな。利点だ。これでレーダーが使える。VR 訓練を思い出せ。ものは同じだ。地形と敵兵の位置が表示される。中心の交点がライデン、君の位置だ。そして赤い交点が敵の位置。青い円錐が敵の視界。为什么现在新手教学啊？スリトンレーダーは気象には影響されないが、为什么我玩 Snake 的时候就没有新手教学啊？超靠北的。簡単に妨害されてしまうのだ。ソリトンレーダーはもはや既存技術だ。それと音響共鳴の強い空間でも使えないから注意しろ。ビッグシェル全体の構造マップはスタートボタンでいつでも閲覧が可能だ。潜入データの記録は？西部には専用回線を設けてある。専用のアナリストもな。ジャック、大丈夫？まさか。ジャック、聞こえる？ローズ、どうして君が、なぜ君がそこにいる？ローズ、ジャック私も作戦に参加するの。どういうことだ、大佐。ライデン、彼女には今回のデータ記録とサポートを担当してもらう。なぜ彼女が。本作戦に従事する予定だったフォックスハウンド部隊のオペレーターが事故に遭い参加できなくなった。それで急遽ローズマリー君が選ばれた。事故。それにレポートによると彼女は君を誰よりも知っている。彼女は確かに軍人だが内勤のデータアナリストに過ぎない。大丈夫だ、うちの専門スタッフがオペレートする。実戦サポートなんて無理だ、できっこない。彼女をこの作戦に参加させたのにはそれなりの理由がある。大佐、俺には理解できない。私は君の VR 訓練の成績ならよく知っ、しかしそれ以上のことはわからない。シャドウ・モセスのことは知っているな。ああ、事件の VR も体験した。あの事件で立証された兵士の士気を持続させる要素を。俺は軍人として訓練されてきた。己の感情には左右されない。そうはいかない、本作戦に失敗は許されんのだ。ジャック、いい？私は最後まであなたに付き合う。ローズ、あなたが心配だから。ただし条件がある、大佐。なんだ。私はこの作戦のセーブを行う。でも私は作戦の一部じゃない、ジャックを案じる普通の女だから。それ以外は大佐たちの強制は受けない。私にとって彼は恋人、ジャックでしかない。彼の安否が最優先だから、大佐との交信内容も傍聴する。いえ、記録する。わかった、好きにするがいい。考えようによってはこの方がいいかも。何も知らされず待つだけなんて辛いだけだもの。一つだけいいか。何？彼の名はライデンだ。作戦遂行中はコードネームで呼んでくれ。わかったわ。じゃあライデン、潜入データを記録したいときは私に連絡して。ジャック、周波数は 140.96、 西部用の専用回線よ。今周波数を変えたわ、ジャック。なんだ。明日何の日か知ってる？4月30日。いや、わからない。本当に？いや、悪いが思い出せない。その答えを聞くまでは頑張るわ。それじゃあジャック、頑張ってね。再见了ジャック、頑張ってね。わしら、一直在新手教学、好烦哦。ライデン、気絶していた敵が目を覚ましたぞ。気をつけてジャック。昇降機が到着するまでどこかに身を隠すんだ、絶対に見つかるな。敵から攻撃を受けた、警戒を強化しろ。警戒を怠るな。あ、じゃあ怎么打。誰だ、何があった。誰だ。直接进去就好，干，不着墙。终于要看二代的新主角了。テロリストたちは三蔵オブリバティ。好帅帅帅！三蔵オブリバティ。そうだ。そしてそのリーダーの名はソリッドスネーク。当年好像里外不讨好。ソリッドスネーク、シャドウモセスを演じる。
コードネームを変えたのはそれが理由か。そうだ。だが彼であるはずはない。スネークは2年前のタンカー沈没事件で死んでいる。自分が沈めたタンカーのとこに。コーネー選手か。それはありえない。大佐、ビッグシェルの屋上に出た。敵兵は見当たらないが見通しが良すぎる。夜間潜入の訓練しかしていなかったな。ノードにアクセスするまでは警戒していくしかない。帅哥的 B 口。シール10は B 脚、 C 脚に降下した。大統領は B 脚で発見されたらしい。 B 脚。ビッグシェルはシェル1とシェル2の2つのユニットからなり、それぞれのユニットは中央棟とそれを囲む6つの脚部で構成されている。六角形を2つつなげた形をしているということか。そうだ。そして今君がいるのはシェル1の A 脚屋上だ。まずはノードを探してみろ。ノードにアクセスすればわかる。了解。你要干嘛？找笔记啊？你啥小？止血材，可以止血。这是什么？要先拿到 M 奈，那也是那个吧？哇，它真的毛很多呢。好烦哦！我觉得雷电一开始会被妈骂，就是这个原因呢。雷电，そこの金網をよく見ろ。匍匐すればくぐり抜けられるんじゃないか。妈的，先来一个阿菜，要大佐拼死命讲屁话给我听，气死啦！もう一度匍匐ボタンを押せば立ち上がることができる。VR 訓練の時とは違って、匍匐している間も武器による攻撃が可能だ。忘れるな。哇，还有这个，没有了。进去。OK。哇，满地鸟屎！哇，快死，快摔死啦！哇，好年轻哦。有一半的原因就是因为他妈屁话太多，他前面就玩完了，现在你还要你教？傻小，踩到鸟屎滑倒了，操鸟屎，干你娘！这个洞。哦，又来，气死！ライデン、シールチーム10が突入を開始した。フォックスハウンドとシールのコンセンサスは本当にないのか？先方は我々のことを何も知らない。我々は隠密組織だ。任務も機密事項。君の潜入を知る者はごく少数だ。今回の作戦はペンタゴンが直接指揮を執っている。国家安全保障決定命令も副大統領と国防省長官によって行われた。君の任務は極秘だが、正規の手続きに基づいているんだ。心配するな。なん。え？这里面是主线吗？我去外面看看，外面绕一绕。好像是欸，好像也就出那边可以走。干鸟屎，干你娘！鸟屎也太滑了。是欸，唯一条道路。
かー、这边出不去。屋上の方を見てくる。一階を任せたぞ。了解。那，你看，你这样甩一下。所以装备这个时候就没有雷达，然后附近有敌人，他就一直动，一直动，摇杆也会震，吵死。大佐，濃度を発見したが、敵が陣取っていて近づけない。敵をおびき寄せるんだ。音を立ててみろ。どうやって？壁に張り付いてパンチボタンだ。わかった。对墙壁按圈。ん？怎么啊？这是设定吗？为什么要用这东西设定啊？哎，有那个嘞，有雷达嘞，赞赞！啊，有雷达！无人机，看光光。ライデン、気をつけろ。それはサイファー、無人偵察機の一種だ。見つかると敵を呼ばれると注意しろ。だが、チャフを使って電子妨害を行えば無力化できる。チャフを探せ。チャフを探せ。あるいはエンジンかカメラ部分を破壊するんだ。武装したタイプもあるかもしれん。気をつけろ。了解。待て、ライデン。今、シール10突入部隊の無線を傍受した。傍受？もう一度言うが、彼らは我々の存在を知らない。盗み聞きってわけか。そっちへつなぐ。こちらアルファゼロ、大統領を確保。無事か？無事です。パッケージは、海軍大佐ともども保護しました。楽勝でした。よし、ヘリを回す。脱出してくれ。了解。どうした？どうした？大統領を守れ！アルファゼロ、こちらアルファゼロ、敵と遭遇。バカだ。どうしたアルファゼロ？オールアルファ、応答せよ。ライデン、大統領の身が危ない。B 客に急いでくれ。いや、刚不是看到无人机一点不见了。无人机不会显示在画面上吗？他在上面也看不到我。F 角仓库 B 1異常なし。哇，有杂志哎！干，这假如上不去哦，这是他妈的想拿个杂志也不行。看他在蹦跳，靠靠背。